父親は沖縄出身の建築家だった。大学を卒業後、母と二人で東京に来て小さな設計事務所を始めた。琉球建築の特徴を生かした間仕切りが少なく風通しがいい家や強い日差しを防ぐための深い軒下を全面に配置した設計はホテルや旅館に気に入られて随分多くの依頼を受けた。しかし仕事が軌道に乗り出し、さあこれからだという時に母は病に倒れ亡くなった。私が中学の頃だった。当時は随分泣いたけれど、父がいたから頑張れた。でも、親子二人で暮らしたのはほんの1年くらいだった。父はマキという女性と再婚をした。父のように伴侶を亡くした未亡人で、都内でホテル業を経営する会社の一人娘だった。多分、父は寂しかったのだと思う。お父さんって心が広くておおらかな人よね。と、マキさんは私に言った。彼女には私の3つ上の一人息子がいたが、無口で陰鬱な印象の人だった。マキさんのつける香水も、体に張り付くような服も、母とはあまりにかけ離れていて、私を少し傷つけた。この人は一生私の母親にはならない。心で思ったその言葉をマキさんは見透かしたように私と距離を置いた。そしてそれが嫌がらせになるまでに時間はかからなかった。挨拶をしても無視をされ、私の食事は準備されなかった。朝から晩まで働く父と顔を合わせる回数は減って、マキさんや義兄と同じ家で過ごすのは苦痛だった。そんなある日の週末、珍しく家にいた父が私の顔を見て、花はだんだんとお母さんに似てくるね。と何気なく言ったとき、マキさんがものすごい形相で私を睨んだ。その時、私は悟った。この人は今はもうこの世に存在しない母に嫉妬している。それを心底愚かだと感じた。お金があり、自由があり、美貌をもってしても母に嫉妬している目の前の女性を私は軽蔑した。そして父に微笑んだ。ありがとう、お父さん。私、お母さんのことが世界で一番綺麗だと思うから、嬉しい。マキさんの顔を見る必要はなかった。どんな顔をしているか見ずともわかる。そして私は笑ったまま決意した。この家を出ようと。大学に受かると私は一人暮らしを始めた。寂しくなるなぁ。と父は言ったが、彼には新しい家族がいる。男女の関係に他人がどうこう言う権利はないが、私はマキさんのような人を伴侶として選んだ父を尊敬できなかった。そして私は彼らから距離を置いて一人で暮らし始めた。大学のサークルで知り合いになったのが太一だった。琉球三線の会という沖縄音楽や民謡を弾いたり歌ったりする集まりだった。私が生まれたのは両親が東京に越した後だったけれど、二人とも沖縄の音楽をよく聴いていた。母が元気な頃は毎年出身地の宮古島に家族で帰った。三線の音、深い緑の海、広く果てしない空と雲、笑いながら泡盛を飲む父と揺れる母の麦わら帽子。目を閉じるとすぐ思い出は鮮明に蘇る。三線好きなの？サークルの初日にそう聞いてきた太一の顔。褐色の肌、厚い唇、彫りが深く眉毛が濃い。もう聞くまでもなく沖縄の顔つきだった。
そして父に少し似ていた。弾けないけど音楽は好き。両親が沖縄出身なの。私が言うと太一は笑った。僕はね、うまいよ、三振。東京に来るまでは毎日居酒屋で歌っていたからね。そしておもむろに傍らにあった三振を取ると目を閉じて弾き始めた。海の匂いがしたような気がした。私は太一と付き合い始めた。物事に動じない性格、細かいことを気にせずよく笑う彼は私を癒した。私にとってそれは幸運なことだった。大学を卒業すると太一は歴史本の執筆を仕事にし、私は IT 企業で働き出した。お互いに仕事が落ち着いた頃に籍を入れたが、長い付き合いだったから生活にこれといった変化はなかった。父とは定期的に太一を交えて食事をした。沖縄の地元の話題で盛り上がり、父は太一を痛く気に入った。俺の後を継げばいいのに。そう言うと、経営者ってのが僕に一番合いません。なんて太一は言っていた。家を出てからマキさんや義兄と会うことはほとんどなかった。私たちは新婚旅行にお金をかけようと決めていたから結婚式はしていないし、正月に実家に戻ることもしなかった。そんな私たちの関係性に少し溝ができ始めたのは私が課長に昇進したあたりだった。毎日目が回るような忙しさで仕事の進捗と部下の育成にストレスはたまる一方、睡眠時間は減り口数が少なくなった私を太一は気にかけてくれたが、それすらも煩わしいと思ってしまうくらいに心に余裕がなくなっていた。週末、仕事をすっぱりと休んで一泊宮古島に行こうよ。珍しく太一がそんな提案をしてきたのはそんなある日のことだった。社用パソコンは家に置いて、カメラ持ってさ、一日だけだからゆっくりもできないかもしれないけど、海を見に行こうよ。あれだけ好きだった旅行に行けなくなって長い時間が経っていた。仕事に追われる日々に疲れていたし、太一が自分からそんなことを言ってくることはそれまでなかったから、私は了承した。よし！飛行機の手配と宿の予約は僕がやっておく。花は体調を万全にだけしておいて。久しぶりに嬉しそうな夫の顔を見て、私もがぜん楽しみになってきたのだが、旅行を3日後に控えた朝、クライアントからの急な依頼が入ってしまった。仕方ないじゃない。そして、その喧嘩の最中に電話が鳴ったのだった。仕事中に父は心筋梗塞を起こし亡くなったと弁護士は言った。母の辛い闘病生活を見てきた私にとっては、父が苦しまなかったことが唯一の救いだった。弁護士は葬儀の日程を告げ、電話を切った。葬儀で久しぶりにマキさんに会った。伏目がちに目元をハンカチで押さえているが、悲壮感はない。軽く会釈をするだけで会話は交わさない。義兄はずっと携帯をいじっていて、きっと私がいることにも気がついていない。私の横で泣く太一の涙だけが本物だと思った。初七日を終えたとき、再び弁護士から連絡があった。遺産相続について遺言状を開封すると言われた。きっと義母がいろいろと手を回していたはずだから、期待しない方がいいと思う。と太一に言うと、
そんなことを言うものじゃないでしょう。と、たしなめられた。たとえ飴玉一つだっていいよ。お父さんがいたから僕は花と出会えた。感謝しかないさ。そんな神様みたいな発言をする太一に、私は少し自分を恥じた。預貯金がほとんどないってどういうことなの？弁護士事務所の応接室でマキさんは声を上げた。出席したのは彼女と義兄と私の3人だ。弁護士は淡々と話を続けた。ええ、業績は3年前まではかなり良かったようですがね。コロナの影響もあって頓挫した契約も多かったと。資金はすべて負債に回されてます。ですので、相続できるものとしては、ご実家の不動産、それから絵画など数点、生命保険金といったところです。マキさんは顔を真っ赤にして弁護士に言った。生前夫は仕事については何も話してくれませんでしたけど、もう少し儲かっていたと思ったのに。遺言は妻のマキ様にご実家の不動産、息子様には生命保険金を、また娘の花様には思い出をと記載があります。そう言って小さな何かを渡してきた。それは USB メモリで私はポカンとした。これを父は私に？弁護士は困ったようにうなずいた。遺言にはそのように。ぷっとマキさんの笑い声がした。きっとあの人が撮った思い出の写真でも入っているんじゃない？義兄までニヤニヤして私を見ている。まあ、お金に困っているわけではないけど、まさか USB メモリ一つとは思わなかった。USB の内容を皆様でご確認になられますか？と弁護士が言ったとき、マキさんは首を振った。そんなもの、見たって仕方ないからいいわ。忙しいのよ。さっさと終わらせましょう。それでは、ここにそれぞれ承諾のサインを。弁護士に言われて、私たち3人は書面にサインした。より花、USB メモリとその記憶データの内容すべて。まさかそんな遺産だとは夢にも思わなかったが、父らしいといえば父らしい。私はがっかりしたような、ほっとしたような気持ちでその遺言を見つめた。どうだったの？家に戻ると顔を紅潮させた太一が出迎えた。飴玉だった。と言って弁護士に渡された USB を渡すと、えっと驚いた顔をした。きっと写真か何かね。まったく、そんなに嫌われていたかな。太一はそれをリビングのパソコンに挿した。お宝映像かもしれないね。花の小さい時とかさ。ブーンとメモリを読み込む音がして画面がパッと切り替わった。私も太一の横に座り画面を見る。それは写真ではなく動画だった。やあ、花、元気してるか？最近会っていないな。太一くんと一緒に飯でも食いたいな。さて、今日の日付は、令和2年12月16日だ。そう、お母さんの誕生日だよ。俺は健康そのものだが、
いつ何が起こるかわからないのは母さんの死で経験してる。だから今日、この日に、花、お前に遺言を残す。それは父の携帯電話で撮っているようだった。太一が私の手を握ってきた。動画は父の顔から一転し、海の風景を映した。都じゃない？太一がつぶやく。確かにそこは宮古島のようだった。周りに何もないのではっきりとした場所はわからない。しかし、海の色は沖縄だ。見えるか？と、父の声がした。ここに映る場所は、父さんと母さんが出会った場所だ。ここに二人で家を建てて、のんびり暮らそうと、いつも母さんと話していたんだ。どうだ？いい場所だろう？お前も太一くんも忙しく働いていて、それは何よりだけどな。ここには見えないものを見る力が溢れてる。わかるだろう？花。波の音が聞こえる。画面は再び父を映した。この場所が、父さんがお前に残すものだ。人生は長いようで短いぞ。存分に楽しめ。わかったな。誰よりも愛している。父は私を見ている。ニコニコと笑っている。動画はそこで終わった。メモリには私の名義の土地の権利書が添付されていた。宮古島南東の土地、約500坪。1650平方メートルって、想像もできないよ。つぶやく太一に私は言った。行こう、太一。え？これから？花、仕事は？私は笑う。人生は短い。目を閉じると浮かぶ空の色、海の色、沖縄の匂い、笑う両親の顔。そこで太一の弾く三振を聞きながら、私はきっと泡盛を飲む。見えないものを見に行こう。私たちは立ち上がり、微笑みながら抱き合った。川瀬さん、ありがとうございました。助かりました。いえいえ、また何かあれば声かけてください。同僚の女性が重い段ボールが積まれたカートをして事務所に入っていった。段差にタイヤが引っかかって動けなくなっているところを見つけて声をかけたのだ。何が入っているのか、重たい段ボールをよく女性社員なんかに運ばせるな、と思う。川瀬、お前も人がいいな。休憩あと30分だぞ。声をかけてきたのは仲のいい同僚の北田だ。やべえ、早く食っちまわないと。焦る俺に呆れた顔で北田は言う。本当にお前はお人よしっつうか、おせっかいっつうか。黙って見てられねえもん。俺は照れ隠しにそう言う。ほら、早く行けよ。また困った奴らを見つけねえうちにな。手を振りながら喫煙所に向かう同僚の背中を見送って、俺は休憩室に急ぐ。
お人よしか。それはきっと俺の母の影響だ。母のおせっかいは筋金入りだった。記憶にある中で一番古いものは、道端のホームレスのじいさんをうちに呼んで風呂に入れたことだったか。小学校から家に帰ると、知らないおじさんが母と妹と一緒にテーブルを囲んでいた。おじさん誰？そう聞いた俺に母は、お母さんの友達と答えた。そのうち父も帰ってきて、5人で鍋を囲んで宴会を開いたんだっけ。結局その晩、そのじいさんはうちに泊まり、翌日、父が役所の相談センターみたいなところに連れて行った。後から、道で寝ていたホームレスと両親から聞かされて唖然とした。夫から暴力を受けてると泣く近所の若い奥さんに、何かうまいもの食べな、と母がなけなしのお金を握らせたり、足腰の弱い老人たちに代わって家の掃除なんかを手伝いに行ったりしてた。困った人がいたら見てらんない。いつもそう言ってガハハと笑う豪快で明るい母のことを、父も俺たち兄弟も大好きだった。しかし、そういう人ほど神様は早く天国に連れて行ってしまう。母が脳梗塞であっけなく死んだのは、俺が高校2年の時だった。母の葬式には驚くほどの人が参列し、生前の母がどれだけみんなから慕われていたのかを知った。近所の人たちはもちろんのこと、母の職場の人たちや商店街のお店の人、そしていつぞやのホームレスのじいさんのように、母に声をかけられて助けてもらったという人たちがぞろぞろと集まった。誰もが母に世話になったと言い、母の死を悼み、泣いてくれた。平凡な家庭の母さんの偉大さを、俺は高2で知ったのだ。しかし、お人よしは経験上、損ばかりする。男社会ならなおさらだった。誰かの尻拭いを手伝って降格させられたり、上司に叱責を受けるのも一度や二度ではない。その度に俺は妻のユキには叱られ同士。母のようなでかい器の人間になりたいと思うが、なかなか理想通りにはいかない。そして今日、上司からの呼び出しに嫌な予感がした。クビですか？聞き返すまでもなく、クビ宣告を受けたのは俺だったけど。先月の発注ミスの件、鹿島と連名でミスったと報告書にあったが、発注書にはお前の署名があった。ミス？何のことだ？発注書にサインってなんだ？一瞬のうちに頭を巡らせ、はっとした。確かに先月、鹿島から急ぎで帰らねばいけないから、代わりに発注書にサインだけ頼むと言われたことがあった。考え込む俺を見て、上司は俺がミスを認めたと思ったようだった。鹿島から、どうか温情判決をと涙ながらに訴えがあったぞ。お前はいい同僚に恵まれたな。俺もこの件は部長には伏せてやる。今月末日付で会社都合の早期退職扱いにしてやるから、それで納得するんだな。課長はそう言うと、応接室から出て行った。一人残された俺は、
そのまま応接室のソファーにドカッと座った。冗談じゃねえと上司に掛け合うこともできるし、鹿島とやり合うことだってできる。しかし、そうまでして残ってもいい気分で働き続けることなどできない。俺じゃなきゃ鹿島がクビになる。誰かと争ってまで守りたいようなポジションにいるわけでもない。俺は、はぁ、とでっかいため息をつき、両膝をバチンと叩くと立ち上がった。ユキにまた叱られるが、しょうがねえや。そう思って応接室を出た。あなた、またやらかしたの？家に帰って今日の出来事を話すと、案の定冷たい視線でそう言われた。いや、弁解の余地もない。俺が悪い。毎回そう言ってるけど。すまん、ユキ。すぐに職探しするから、なんなら日雇いでも始める。許してくれ。もう平謝りするしかない。そして、そんな俺を仁王立ちして見ていたユキは、ふーっとため息をついて冷蔵庫を開けた。もう起きちゃったんだから、しょうがないわよ。そう言って缶ビールを俺に手渡す。私、ミノルのそういうとこも好きで一緒になったけど、でもわかってるわよね。ユキはそう言って自分の腹をポンと叩く。そう、ユキのお腹には3ヶ月になる赤ん坊がいるのだ。わかってます。ユキ、俺頑張るから。ごめん。もういいよ、と言って、ユキは再び台所で夕飯の支度を始めた。俺は申し訳ない気持ちでビールを飲みながら、携帯で片っ端から求人検索を始めた。そうして月末になり、最後の出勤日になった。クビ宣告後は営業から配送に回され、最終日の今日も配送伝票を渡された。ちらりと俺を見る同僚の鹿島は、怯えた小動物のようだ。暴れすぎて何も言えねえ。俺は行ってきますと挨拶をして会社を出発した。勤務最終日の配送はあっけないほど順調に終わった。帰り道、トイレ休憩で長野のパーキングエリアに寄った。と体を伸ばし、缶コーヒーを買ってトラックに戻る途中、車のボンネットを開けて頭を抱えるおじさんがいるのが目に入った。作業着は汚れていて、顔色は真っ青。もうダメだ、とか独り言を言っている。どう考えても素通りなんかできなかった。故障っすか？俺が声をかけると、おじさんは弱々しい声で言った。そうみたいなんですがね。いかんせん車に詳しくなくて、どこが悪いのかさっぱりで、保険会社に電話したら、これから来ても3時間はかかると。それで治る保証はないと言われてね。大事な荷物を6時までに東京に運ばないといかんのです。ちょっといいですかと、車のエンジンをかけて警告灯を確認し、ボンネット内部のエンジンがオーバーヒートしているのが分かった。ラジエーターの劣化っぽいが、簡単に修理などできない。東京、6時か。もう時間がない。
隣でおじさんが不安そうな顔で俺を見ている。車、修理は後日でいいのなら乗っていきます？あそこ、俺のトラックです。これから東京に戻ります。そう言うと、おじさんの顔に赤みがさした。本当ですか？遅くなって上司に怒鳴られるのは覚悟したが、どうせ今日でクビだ。これまで真面目に仕事をしてきたのだから、最後くらいいいだろう。行きましょう。そうと決まれば急がなければ。俺はおじさんの車から段ボールを積み込み、一緒にトラックに乗り込んだ。いや、地獄に仏だ。もうダメだと思っていたんですよ。ありがとうございます。いや、そんなこと。一呼吸つくと、おじさんは会社の関係者らしき人たちに電話をかけ始めた。俺は6時を目指し、一路東京に向かった。助かった。川瀬さんのおかげです。本当にありがとうございました。荷物と一緒にトラックを降りると、おじさんはバタバタと台車に荷物を積んだ。そして帰り際思い出したように胸ポケットから名刺入れを取り出した。お礼はまた改めてさせてください。明日、ここに電話していただけますか？お礼なんて、という暇もなく、おじさんは走って建物の中に入っていった。なんだか元気なおじさんだな。俺は苦笑しながらもらった名刺を見る。住友建設代表取締役社長川本作太郎。住友？あの大手の？社長だって？ごくりと俺は息を飲んだ。翌日、名刺の番号に恐る恐る電話をかけると、すぐに川本さんが出た。実は欲しかったのはお礼の言葉ではない。仕事だった。連絡いただけてよかった。昨日は助かりましたよ。あの後車も無事に回収できました。荷物も無事届いて文句なしです。一緒にぜひ食事でもどうです？私まだ東京ですから。あ、でもお仕事ですよね。その言葉に俺は正直に言った。実は会社をクビになりまして、昨日が最終日だったんです。全くお恥ずかしい。すると電話の向こうで川本さんは一瞬黙った。そして言った。すぐにお会いしましょう。適当でいいから背広でと言われ、俺はスーツに着替えて川本さんに言われた場所に向かった。そこは住友建設の東京本社だった。社長って本当だったんだなぁと思いながら、大きなビルの受付で名を告げる。18階までお上がりください。人生で一番緊張した。お礼というからには子会社の空きでも紹介してくれるかもしれない。そんなよこしまな考えがないわけではなかった。でもその度に、見返りなんか期待するんじゃないよ。バカだね。という母の声が聞こえる気がして、余計なことは考えずにおこうと自分に言い聞かせた。社長室と書かれた重厚なドアをノックし、中に入ると、おじさん、もとい川本さんが笑顔で待っていた。
着ているものは昨日と同じ汚れた作業着だった。いやー、来たか。厚かましくもお会いしに来てしまいました。そうして俺は会社をクビになった経緯を聞かれるがままに答えた。川本さんはうんうんとうなずきながら俺の話を聞いた。そして尊きは母だなとつぶやき笑った。川瀬さん、人生は縁だ。昨日君に助けられ、僕は無事仕事を完了させた。君がいなければ叶わなかったことだ。その縁に報いよう。そしてペラリと紙を机に置いた。採用通知書。名前も部署も何も書かれていない。俺は顔を上げて川本さんを見た。この後人事課の部長が来る。君にぴったりの部署を用意しよう。それから奥さんが身重だと言ったね。うちは男性社員も育休あるからしっかり取得するように。その言葉に俺は全身が震えた。まさか住友建設の東京本社に採用されるなんて。ああ、それからね、もし時間があればこの後仙台の支店に行きたいんだよ。君運転うまかったな。俺は涙目になりながら笑う。そして背広を脱いで社長に聞いた。社長と同じ作業着はありますか？川本さんはその俺の言葉に満足そうに微笑むと、すぐに準備させようと言った。あ、ユキ、俺だ。今晩は飯いらないよ。ちょっと仙台まで行くから。仙台って配送のバイトでも受かったの？まあそんな感じかな。帰ったらゆっくり話すよ。はーい、気をつけてね。牛タンよろしく。全くユキにはかなわないと俺は苦笑する。電話を切り作業着に着替えると、俺は心の中でつぶやく。やったぜ、母ちゃん。高層ビルから眺める空は広く青い。たなびく雲はまるで天国まで続いているようだった。